オでバズってください。バーチャル MC のタミーです。明けましておめでとうございます。この番組は話題のインフルエンサーたちが毎週与えられたテーマに沿って30秒でバズりそうなものや出来事を披露してくれます。いやー、今年の放送も見てくれましたか？今回のテーマは今年の推しでしたね。いやタミーも去年はもうみんなに推してもらって推してもらって、 YouTube チャンネルも10万登録を超えましたし、今年はさらなる推しを期待しておりますので、番組の方もバンバン盛り上げていってやってください。じゃあそろそろ今年のテーマに行きましょうか。よいしょよいしょ。ということで皆さん、今回のテーマはください。焼きたてサクサク、新感覚のミルフィーユ。今日紹介するのは表参道駅から徒歩2分のところにあるガリエット。目の前で焼き上げ盛り付けてもらえる発酵バター 100% のパイ生地に、さまざまな食材をサンドした新感覚のスイーツ。今日はナポレオンを注文。美しすぎるこのビジュアル。サクサクの生地の中にたっぷりのイチゴと自家製のカスタードが組み合わさり、もうめちゃめちゃ美味しい。何枚でも食べたくなる新感覚のサクサク絶品スイーツ、ぜひ食べてみてください。もはや芸術なパンを求めに三軒茶屋にあるコーヒー&トーストさんにやってきたよ。見てください、このボリューミーなパン。本当にパンなのか疑うほどですが、ちゃんとパンでした。ここでは500種類以上のパンの中から毎日日替わりで楽しめちゃいます。ちょっと今日は3種類しか食べれなかったので、全制覇を求めてまた次回行きたいと思います。行ってみてね。ちくわさん、ちくわさんあれなんだろうこれちくわさんかちくわさんは新年も面白いな。いやでもタミーのね推しなのでね、ちくわさんの今年どんなもの見せてくれるかも楽しみですね。そして小田さんが紹介してくれたミルフィーユね、あれやっぱりミルフィーユとしてはすごいね、アレンジしてあって食べながら歩ける感じになってるなんてめっちゃ斬新ですよね。ですね、こちらはですね、京都の和栗専門店沙織さんが手掛けるミルフィーユ専門店で、京都のね沙織さんではなんか細さ1ミリの細さ1ミリのモンブランが食べられるみたいですよ。近くの方行ってみてください。そしてしおりちゃんが紹介してくれたパンはもう具もすごい、具っていうかパンがいろいろはみ出しててめっちゃ豪快で美味しそうでしたね。いやもう流行りそうなバイバイのパンでしたけど、しおりちゃんはいっぱい食べてて可愛いですね。このコーヒー&トーストさんでは他にもね、もう壁にいっぱい貼ってありましたけど、いろんな種類のサンドがあるそうなので、ぜひぜひお気に入りの1個見つめてきてください。さあ次の VTR に行く前に、なんと重大発表があります。なんと今回から質問コーナーを始めます。パチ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 。コメント欄や公式 SNS に質問をしてください。お待ちしています。また、今月はねまだ質問がないということなので、スタッフさんから来た質問に答えていきたいと思います。ふんふん、なんだなんだ。質問1、トミーさんは休みの日は何をしているんですか？休んでない。さっきねスタッフさんに休んでないっすって、あのタミー言ったら、いやスタッフさんが僕もですって言ってた。みんな休んでない、休んでない。はい、質問に、タミーさんの今まで変だなと思った仕事は何ですか？あのタミー普段ね声優をやってるんですけど、ゲームの収録で真ん中の辺のお話に出番がなくて、最後のストーリーだけ送られてきて、最後の収録に行ったらなんか随分急展開したなこのヒロインと思って、その日撮り終わって、なんかこの子いつの間にかお父さん死んだんですねって聞いたら、他のヒロインのエンディングの台本が間違って送られてきてました。私のお父さんの話じゃなかった、びっくりした。はい、MC の森田さんの印象は、さらば青春の光さんってすごく複雑なストーリー性のあるコントをやられるじゃないですか。だからテレビでも森田さんって短い時間だからこうさらりと喋ってるように見えるんですけど、実はタイムをきっちり取ってたりとか、やっぱり頭がいいんだなって思いました。ごめんなさいバレちゃって。はい、こんな感じで私にこう気になる質問とか際どい質問、大人っぽい質問何でもねぶつけてもらって大丈夫ですので、ぜひねこのコメント欄とか公式
式の SNS の方にタミーへの質問と書いて送ってきてください。というわけで配信用特別版バズ動画に行っちゃいましょう。今回は VTuber 仲間の今葉ニコちゃんの初登場になります。いやー面白いですね。そして独特な目線のちくわさんのあるある動画もありますよ。続けてどうぞ。今葉ニコバズります。2022年今年一番の推しはニコマ漫画。マガマニコマ、ニコまで落とせんの？新聞に載ってるみたいなやつ。マガは無限に落ちてるけど VTuber あるある、花輪なニコマ、なんでもござれ。今葉ニコが芸人と言われるゆえんとは、ニコがバズるのには30秒もいらない。25秒だ。ニコだけに。もう30秒お楽しみに。やったね。ニコちゃん可愛かったですね。いやニコちゃんはまだね16歳の VTuber さんなんですよ。今年ねみんなで押して押して押しまくってあげてください。そしてちくわさん、またね独自の目線のあるあるワールドすごい楽しかったし、あのなんならアップで綺麗なお肌が見えてタミーはちょっと嬉しかった。今年もよろしくお願いします。またこの動画を YouTube のショート動画で一本一本動画投稿しているんですよ。みんなちゃんと見てください。チェックしてくださいね。登録、そして